皆さんこんにちは、ユノグライティでございます。今回はアルバムに入っているカップリング曲を紹介します。まず1枚目のオリジナルアルバム、ロマンチストエゴイストにカップリング曲が2曲収録されております。1曲目はデビュー曲アポロのカップリングであるロマンチストエゴイストです。アルバム最後の曲ですね。タイトルナンバーです。そしてもう1曲がセカンドシングル一人の夜のカップリングであるジレンマです。こちらはアルバムバージョンで、曲名がジレンマ How to play ディジュリドゥバージョンです。イントロではディジュリドゥが流れます。続いて4枚目のオリジナルアルバム、ワールディリア、カップリング曲は2曲収録されております。1曲目は9枚目のシングル無限のカップリングであるゴーステディゴーです。もう1曲が10枚目のシングルワールドサタデーグラフィティ、渦のカップリング曲です。そちらが収録されております。アルバムバージョンとなっておりまして、曲名がワールドサタデーグラフィティ、そして星3つでございます。次は最後になりますね。ベストアルバムでベストレッツ、カップリングは3曲ございます。1曲目はロマエゴにも収録されていたジレンマ、ディジュリドゥではなく普通のバージョンですね。2曲目がアゲハチョウのカップリングのオオカミ、アルバムでは初収録ですね。そして3曲目がワールディアにも入っていたゴーステディゴーです。ユーノグラフィティ、ホルノグラフィティの初期の頃のアルバムはカップリング曲が収録されていましたけども、最近はそういうのはありませんね。次のアルバムの暁ではカップリング曲は収録されるのでしょうか。以上、アルバムに入っているカップリング曲を紹介しました。それではまた。